勉強した甲斐があったかな。やるわね。ものの剣となる。力がみなぎってくる。まだまだ強くなるぜ。俺の剣を受けてみろ。やるな。
命を癒すたまえ。かの者を守りたまえ。守りたまえ。かの者を守りたまえ。受けてみるがいい。かの者に力を。かの者に力を。かの者に力を。その一撃にかのを。かの者の剣となれ。かの者の剣となれ。俺の剣を受けてみろ。やりおるわ。
やられたのか。バレガ将軍、待ってろ。いや、もうそろそろわしのわかった。辛いことを頼む。レオン様。レアード。は了解。エルウィンよ。貴様は清流騎士の名にかけて、この私が倒す。よく覚えておけ。さらばだ。これが戦争な。悲しすぎるわ。戦いなんて大嫌い。だって、必ずどちらかが死ななければならないもの。人々が理解し合うことができれば、戦争のない世界にでも、やらなければならないんだ。そうしなければ。オイラは手伝うよ。私も手伝う。よし。ちょっと頑張りすぎたかの？深い森に囲まれた湖の中央に、その姿をかすかに見せて沈んでいる古城は、数百年を経て